石田一生のいっちゃん星。あと流行なんか作ったことあります？あとね、意外と知られてないんですけど、はい、流行っていうか、うん、僕ね、松任谷由実さん、ユーミンだ、はいはいはい、ユーミンにダメ出ししたことあるんですよ。どうその角度から行くんですか？でめちゃくちゃもう、ね、そんなダメ出しできるほどのものでも全然ないんですけど、はい、たまたまその時、僕君といた夏っていうドラマやってまして、はいはいはい、筒井道隆さんっていう俳優さんが主演で、戸田坂ちゃんのデビュー作です。ドラマデビュー、はい、の収録が始まりましたっていう時にユーミンが大スランプに陥ってたらしいんですよ。歌う方の要は主題歌は、まあ、ユーミンさんですっていうのは僕らは聞いてて、ただそのプロデューサーは結構、まあプロデューサーと役者の距離が当時非常に近いというか、はいはいはい、もう普通に楽屋おはようって入ってくるぐらいの感じで、はい、おはようございますって、いや、してさ、ユーミン書けねえらしいんだよプロデューサーが言い出して、何ですか、曲ですか、うん、曲書けねえんだって、つって、聞いてみこれっつって、まあ、当時はラジカセが楽屋に置いてあってそこにテープがしゃんでこれ聞いてみって言われたのが、確かにまあデモテープなんですけど、だから声気はすごい低いんですけど、うん、そこでもやっぱりすごい歌ってやっぱデモテープの感覚がすごかったりするじゃないですか、はい、ではなかったんです、はい、確かにスランプなのかな、作る方の楽曲、あ、そうですよ。で多分そこは旦那様の松任谷正隆さんという方が作曲されて、はい、ユーミさんがまあ歌ってみたいな感じだと思うんですけど、意外とご夫婦でちょっと出るものがなかったみたいな、はいはい、でそれを正直にプロデューサーに言ったらしいんですよ、はい、でだから今度困ったプロデューサーは俺のとこに来て、はい、して何とかしてくんないって、いやだってお前ほらレゲエのバンドとかやってんじゃん、そのビッグバンドとかいやもうそんじゅういや、なんかほら、いいからさ、今の若いやつに意見聞かせてやれよみたいな感じで、はいはい、いやー、青ざかれたんですね。そうなんですよ。そしたら次の日、ユーミンさん、スタジオに来て、僕の楽屋まで来たんですよ、はい、いらっしゃってくれて、はい、あ、どうも、松田さんと申します、あ、すいませんっつって聞かれました、出しました、どうでしたって言ったら、そうですね、そこで僕もなんかちょっと、はい、スイッチがミュージシャンの方の一戦ですね。裏打ちとかないっすよね、みたいな感じで、はい、裏打ちっていうのは、まあ、つまりはそのレゲエでいうとこの、はい、ダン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 の裏打ちなんですけど、はい、それってどういうことって言われて、いや僕はレゲエ好きでやってるんですけど、はい、ってやっぱりそのラテンとか、はい、あっちの方 の, そのリズムでいうとすごくその腰がこう回ってくるようにというか、はい、ちゃんとこう裏が入って、まあ、その最たるのがレゲエなんですけどね、なんていうのも、僕もそんなねユーミンさんのキャリアに比べたら僕なんかっていうものが、当時はいくつぐらい？僕が18歳とかです。おお、バカやば。いやいや、若い子の意見がね、なんか聞いてくれて、はい、それもだから真剣に聞いてくれてるんですよ。はい。あ、レゲエっていうのはじゃあそういう場合どうなの？レゲエだと、みたいな感じで、しばらく1時間ぐらい話をして、たまりますね。はい。で、出てきた曲が、ハローマイフレンドっていう。一時のユーミンさんの復活ソングみたいなことになって、はい、本当に良かったんですけど、それで復活なさってくれて、その後に今度真夏の夜の夢っていう曲、はい、これまた見てます、ダダダダダンダダダンと、あれもちょっとだからラテンっぽい、あ、なんか聞くところによるとですけど、それ僕とそのレゲエの話をしたのがきっかけでユーミンさんがお家に帰られて、なんと旦那さんとラテン談義になったわけです、ちょっとこれは面白いってことになって、はい、でそこでどういうわけか、まあいいことなんですけど、なんか吹っ切れて、はいはい、で出来上がったのがハローマイフレンド。すごい。聞いたら全然レゲエじゃないんですけど、はい、結構レゲエの要素があったんですよね、はいはいはい、レゲエってどうなのってその僕も聞かれて答えたことを割と忠実に再現なさってくれてたというか、18歳、18歳まあユーミンに頼もう制作する方たちって年代関係なく意見めちゃくちゃ取り込んでくれますよね。だからすごくそのユーミンさんも頭が若いというか、柔軟な方で、でビデオも飛ばし始めて、プロデューサーさんもあれもよかったっすね、よかったよなって、あれきっかけだったんだってよみたいな、まあすげえじゃんって、いやいや何もしないですよみたいな感じの時ありましたね。確かに変わったんで、曲調が目まで溶けるような
そんな感じです。ラテンなんか、タンチタタチタンチタタチ、もう完全ラテンです。そうね。すごい。きっかけになったらしいです。そのらしいというか、そのことがあったんで、ユーミンさんもなんか糸口が見えたっていうことになって、はい、ハローマイフレンドがヒットし、その後に真夏の夜の夢ももっとヒットして、うん、お前はユーミンに物を申した男だよっていう、いやーまあ、他にいないですか、物を申した。浜崎あゆみのその店のロケ中に、はい、僕に言ったしもきっかけがその一言だったみたいな。